ジャム持ってない。ん？ジャムないですよ。グラーメン特製ご飯サイト分で あれ？ご飯がないぞ、ご飯が。サイドメニュー。サイドメニュー。俺か。いっか。オッケー。発見。スマホですよ、いつも。なんかほら、なんかカメラあるじゃないですか。あ、GoPro？ あ、GoPro。あれ持ってきてるのかな。もう撮れてますよ。じゃあ、ちょっとおでこだけ？おでこだけ。今日はあの YouTube リスナーさんの石谷さんが一緒ですけど、あの顔出し NG なので、おでこだけ出てます。おでこだけ。イケメンなんで。イケメンなんでね、顔出しできないんですよ。電話では話はこうよくしてるじゃないですか。超荒っぽいさ。あれ年いくつでしたっけ石山さん。45歳。あ、同い年なんですか。山井さんと学年は一個下です。51年の5月。ああ、で俺が1個上。生まれでしょ。はい、1月だから1個上。ああ、45。哲夫さんがびっくりした。年下なんだ。そう、哲夫さん年下。え、もう43歳なのかな。まあ40歳過ぎたら同じですよ。確かに。いや、結局仕事も、はい、まあこの間話した時半年残ることも、まあその方がいいっすよ。まあでもいろいろ大変だな。紹介が入ってるし、社長とね、恥をかかせられる。好きなんですよ、やっぱ個人的に、人間的に好きな社長なんで。そしたらやっぱり今のところに付き合って、今のところの方がいいですよ。そうそうです。話聞いてると石原さんはね、多分今の会社のもう幹部ですよ、将来的には経営側に回る方ですよ、まあ、そういう風にいずれはこれなるでしょう。経営陣の方に回る立場だと思いますよ。見積もりとかもやってもらいたい、やってもらいたい。かわいそうだなと思うんだけど、仕事内容が合わないっていうのがね、致命傷でしょ。致命傷。でもほら、好きなことをやれてる人って少ないじゃないですか。まあそうですね、仕事って生きてくためにやってくるものだから。まあ俺がこの日、まあ簡単に言うと俺がこの日切り替えて、もうこの仕事で定年までやっていくしかないんだっていうのを頭切り替えて、やっぱりね、今よりもっともっと仕事覚えていくのがいいんだけど、完全にそのモチベーションが上がんない。それも割り切るしかないんじゃないですか。もう仕事として割り切るしか。金をもらうための手段。本当に好きなことやれてる人はもうすごい羨ましいけど、そんな人いないだろうし、あんまり。だから俺だって本当はやりたいことあるし、だけどそれやれないから、もう仕事として割り切って日々生きていくしかない。何やりたいこと。私は今年の2年の、はい、背脂変更、はい、片目背脂変更薬味増しです。はい、早い。
かな。ちっちゃい居酒屋、夢は。あ、常連さんだけが来て。金のライフで。はい。金のライフで。ハンライフです。はい。します。業界のお客様。はい。失礼いたします。ありがとうございます。失礼いたします。大人目すぐ参ります。常連さんだけで成り立つ居酒屋。石屋さんが、あ、顔隠してるような隠してないようなまあ別に見れてもバレてもいいんだけど、はい、どうぞどうぞ。周りなんですよ、まあ、当然ほらその人のチャンネルで、うん、誰かを罵倒するとか喧嘩するとかそういうことはやらないですけど、ね、ああ、うん、石屋さんは顔で隠す、あ、チャーシューで隠す。な、癖になる味、山岡屋。豊川のなんかスナックこれね、海苔をご飯で巻く。開けてます。関根の焼き鳥、チョマト。関根の焼き鳥。変なお客さん。あったな。あったらつまんない酒。ね、あったあった。みさこのあれでご飯を持って食べて。飲み屋で飲みたい。あれですよね。これ動画を上げてる本人より見てる人の方がよく覚えてますよね。覚えてる覚えてる。多いわけじゃないから嫌なことばっかだから。本人としては忘れたい。あの頃はね、ちょっと正直病んでました。プライベート解決したんですか。何だろう。え、こっち、うん、なんかプライベートこれでなんか見せた。あ、それもいましたよ、今年。いくらか貸して連絡取れなくなったのもいましたよ。でも貸した金って返ってくると思ってないから。貸した金はもうあげたもんで。そうそうそう。あげるつもりで貸すっていうのは。40万は貸せないけど、うん、まあライン5万円と決めてるから、5万なら貸せようっつって。最初の2ヶ月ぐらいは持ってきてたけど。だんだん持ってこなくなって、一応最速の LINE 入れたら既読スルーになって、うん、アンチブロックしても多分なんか変えてまた来る、アカウント変えて来るだろうし、まあ、アンチはもうどうでもいいんですよ。心が貧しい人だなと思ってればね。それで多分山さんが反応しようと向こうもまた面白くなってき、うんうん、ちゃうんでしょ。だから今はもう放置。あ、普通盛りと中盛り、これ丼の大きさ違うんすね。あそこうまいんすか、田所商店って。味噌専門でしょ。味噌こうでもな。あ、初っすか。初で感想は？そうでもそうでもない。写真見た目すごいうまそうですけどね。他のね、前流山のお店行ったことあるんですけど、あんまなかったんですね。お店によって違うのかな。あ、田中の商店で？店によって違うもんなんですよ、ね。8日間も仕事休んだら会社行きたくないじゃないですか。で、本当中間で本当つかみっか出てやる。その風呂になったら、他の土曜日休みの仕事は全然いいですよ。でも会社全体が休みなわけでしょ。そう、うん、年間カレンダー全部作る。ああ、感触いいと落ちますよ。あ、そう、うん、俺も経験上面接してて、あ、これ手応えいいなって、面接官と話がポンポンあって、あ、これはうまくいったわって、面接しながらも思ってて、じゃあよろしくお願いしますつって会社出た後に、
やった受かったなと思ったところって大概落ちる。なんか知んないけど、やってけそうですかって聞かれた時に、だからやって、もしやってけそうでしたら僕の方から本社の方に推薦しますって言ったんですよ。俺はまだほら岡本隊、岡本町もう予定が入ってるんで、そっちとも検討しながら、でもただすごく興味があるんです、話を聞いててすごく興味が湧いたんで、そこで嘘でもいいからやりますって言っとくべきでしょ。そうだ、俺も経験あるし、面接してて採用して、出所当日来ないとか何回もありましたよ。でも慣れてきた。1回目2回目ぐらいまでは何だよ、何がいけなかったかなって考えたけど、もうそれがね 5,6 回とか経験するともう全然平気、ああまた来なかったかつって履歴書、その人の責任を持ってシュレッダーで破棄してね、それって採用する側ってそれはもう当たり前だと思わないと心持たない。不採用の人でもメールなり履歴書を返して1枚で今回はごめんなさいっていう手紙入れて返してましたよ。だから石原さんのほら、その採用の場合だけ電話しますっていうのが一番嫌い。だって今ほらスマホにショートメールでもいいわけじゃないですか。今回は申し訳ございません、ご希望に添えかねますでいいのに、それすらしないのって思いますよ。やっぱり不採用の場合は何かしら連絡するべきだと思いますけどね。採用する側は多少そういう応募してきた人の気持ちがわからないとダメですよね。切れたら怖いっすよ。夏でもジャンバー着たままなんですよ。多分入ってんだと思う。とアンダーのシャツ着て、冬用の赤いジャンバー着て、去年の7月8月暑いのにカンカン照りでもジャンバー着たまんま事務所から支社庫行ったりして歩いてるんですよ。多分入ってんだろうな。